今回は津別町のフレッシュマンをお届けします。春は別れと出会いの季節。北海道津別町でこの春から働き始めたフレッシュマンをご紹介します。いやー、雪も溶けてすっかり春ですね。春といえば街にもニューフェイスの方々がたくさんいらっしゃいましたね。はい、今回はこの春から津別町で働き始めた新人さんに一言もらいたいと思います。題して、新人さんいらっしゃい。ちなみに佐々木さん、新人の頃の思い出はありますか？僕は7年ぶりの採用だったっていうこともあって、ものすごく緊張していたのを覚えています。ちなみに上原さんは？はい、私は高校卒業して初めて就職だったので、右も左も分からないまま、もうすごく緊張して固くなってたのを覚えています。まずは役場の新人さんから行ってみましょう。はい、津別町役場では今年度5人の職員が新たに働き始めました。4月2日辞令が交付され、彼らの公務員生活がスタートしました。最初にご紹介するのは、ゴミや資源物、ペット犬の登録を受付する住民企画課に配属された18歳のフレッシュマン、ワイナイ大輝くんです。津別町出身のワイナイ大輝です。趣味はゲームと、たまにバスケやったりするぐらいで、仕事をするにあたって住民の皆様の役に立ち、そして住民の皆様に感謝されるような人になりたいと思ってます。続いて、町民の健康に関する窓口、保健福祉課に配属された新人さん、鈴木あさみさんです。室蘭市出身の鈴木あさみです。水泳だったり走ったりのことが好きです。社会人経験はあるんですけれども、町の職員としては初めて勤めることになりますので、一生懸命頑張りたいと思います。はい、よろしくお願いします。道路、河川、地籍のことならこちら、建設課に配属されたフレッシュマン、竹村明弘くんです。北見から来ました竹村明弘です。趣味は音楽鑑賞です。自分は米津玄師さんが好きです。高校時代に剣道をやってました。少しでも津別町の発展に貢献できるように頑張ってまいりますので、よろしくお願いします。役場職員の福利厚生、給料なども扱う総務課に配属されたのは、早速シュレッダーの掃除をしている佐藤春人くんです。佐藤春人と申します。出身は網走市です。趣味は、自転車とカメラと釣りが趣味です。まだ右も左もわからない状況ではあるんですが、いち早く、この町と、この職場に馴染んで、住民の皆様に顔を覚えてもらえるように努力したい所存でございます。町民が参加するさまざまなイベントを通し、社会教育を行っている障害学習課に配属されたフレッシュマン、松島よしきくんです。こんにちは、美幌町出身の松島よしきと申します。中学校から大学までずっとバスケットボールをやってきたので、バスケットボールが趣味でもあり特技でもあります。はい、意気込みは1年目から受け身の立場だけではなく、しっかりと自主性を持って取り組んでいきたいと思います。続いては、町の安全を守る消防署のフレッシュマン。
病の面持ちで救急車の点検を教えてもらっているのが21歳、同い年で入庁した3人組。いやもうすごく気持ちが高ぶります。かっこいいです。早速一言お願いします。はい、出身地は新冠町です。佐藤光輝と申します。趣味は旅行で、特技は体を動かすことです。これから消防士として頑張っていきますので、よろしくお願いします。北見市ルベシベ町出身、枯田大輝です。趣味特技は特にありません。少しでもこの町に、この町の力になれるよう頑張ります。浦幌町出身の田村智弘です。趣味は筋力トレーニング、特技はモノマネです。津別町の住民の安心安全を守るために頑張ります。続いては北見信用金庫のフレッシュウーマン、津別町出身の石川瑞希さんです。津別町出身の石川瑞希です。特技はバスケットボールです。早く仕事を覚えられるように頑張ります。最後は町内の特別養護老人ホーム一位の園から18歳の津別町出身の阿部浩斗さんです。介護職不足が問題になっている今、彼女はなぜ故郷で介護職の仕事を選んだのでしょうか。保育所の時とか疲労しに老人ホームとかに行っている記憶がすごいあって、そこでお年寄りの方と接する時にすごい笑顔が印象的で、なんか笑顔を与えられる介護福祉士になりたいなって、なんかおじいちゃんおばあちゃんと関わる仕事したいなってその時に思って。それでは阿部浩斗さんお願いします。津別町出身の阿部浩斗です。趣味と特技は中学校と高校とやっていたバレーボールです。利用者様から笑顔をもらってるので、その何十倍もお返しできるような会話とかコミュニケーション能力を身につけて笑顔を与えられる介護福祉士になりたいです。以上10名のフレッシュマンをご紹介しました。皆さんういういしくて可愛かったですね。はい、ぜひ頑張ってもらいたいですね。それではイベント情報です。施設のオープン情報をお伝えします。4月21日はふれあい公園パークゴルフ場、29日は本気パークゴルフ場、5月1日は森林学習展示館、屋外ゲートボール場、野球場、郷土資料室、多目的公園グラウンド、21世紀の森キャンプ場、温水プールスイム、5月3日はグレステンスキー場、19日はチミケップコキャンプ場です。ぜひご利用ください。お待ちしてます。この番組は津別町がお届けしました。また次回皆さん元気にお会いしましょう。さよなら。せーの、津